サッカー番組の三菱ダイヤモンドサッカーの司会を担当したことで知られるスポーツアナウンサーの金子勝彦、金子勝彦さんが20日に亡くなったことが複数の関係者の話で分かった。88歳だった。横浜市出身の金子さんは中大卒業後の1957年に毎日放送に入社、1964年に東京12チャンネル、現テレビ東京に移り、1968年の放送開始の三菱ダイヤモンドサッカーの司会、実況を岡野修一郎氏、この日本サッカー協会会長、共に1988年まで担当、サッカーを愛する皆さん、ご機嫌いかがでしょうか、という冒頭の挨拶は番組の名物で、金子さんの代名詞ともなった、サッカー実況の草分け的存在で、1974年には日本史上初めてFIFAワールドカップが衛星制中継された西ドイツ大会の決勝戦を実況した、2012年に日本サッカー殿堂入り、放送会からの選出は史上初めてだった。ネットの声、日本にプロサッカーリーグが存在せず、ワールドカップで日本代表の活躍を見ることなど夢のまた夢だった時代。サッカーを愛する皆さん、ご機嫌いかがでしょうか、との決まり文句で始まる、三菱ダイヤモンド、サッカー、でサッカーへの造形を深めたファンは数多いはずです。もちろん、サッカー少年だった私も金子勝彦さんと岡野修一郎さんのコンビによる放送を待ちわびた一人でした。現在は地上波だけでなく DAZN など様々な視聴環境が整っています。が、当時は1試合を2週にわたって放送し、45分を30分に編集するというものでしたが、それでも海外サッカーへの夢を膨らませてくれるには十分なものでした。また、ドーハの悲劇の際も、テレビ東京でスタジオ司会を務めておられたのが金子さんでした。日本のサッカー史に欠かせない名物アナウンサーだった金子さん、ご冥福をお祈りするとともに、心から感謝を申し上げたいと思います。あの時代、海外サッカーを見る唯一の機会がダイヤモンドサッカー、週1回の45分間の夢の時間であり、74WC 決勝の突然の生放送ほか、私には大げさだが、青春の1ページ、ありがとうございました。ご冥福をお祈りいたします。そういえば中3の時、番組のプレゼント企画で、ボールプレゼントに当選したが、気づかなかった私に当時、好きだった女の子に当たっていたねと教えてもらったことを思い出しました。青春でした。当時唯一のサッカー番組、三菱ダイヤモンドサッカーは欠かさず見ていた。メキシコ W 杯を1年かけて録画放送していただき、放送の翌日にプレーを真似していた。おかげであの大会のプレーは今でも語れる。そして金子さんと岡野さんのコンビはサッカー解説の草分け。専門的な岡野さんの解説に素人っぽく突っ込む金子さんの時に軽くあしらう解説も懐かしい。今でこそ一般的になった、ワンツーは金子さんが最初に使ったのではなかったでしょうか。青春の1ページを飾ってくれたダイヤモンドサッカーがなければ今どんな風にサッカーを見ていたかも想像できない。今も持っている録画を久しぶりに見返してみよう。金子勝彦さんありがとう。ご冥福を祈ります。ダイヤモンドサッカーは永遠に不滅です。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録もお願いいたします。梅南高校。